第一塾が新型コロナウイルスの関係で中止させていただいて、4月、5月はウェブでですね、やったんですけども、限定中が限られた人でのですね、第一塾になりました。4ヶ月ぶりに今日こうして直接皆様方とですね、第一塾ができること、本当に嬉しく思っております。ご参加いただいた皆様方に心から厚くお礼申し上げます。ありがとうございます。4月も5月もですね、ウェブでやったのも、佐藤さんと相談して、もし第一塾がここである程度の間隔を取ってやってもですね、第一塾からコロナ感染者が出たんだったら、先生、もう政治宣言終わりですよなんて佐藤さんに言われまして、もうでもそれもその通りだしね、まだ政治宣言立つことはちょっと私自身もですね、考えていなかったものですから、もう佐藤さんの適切なアドバイスをいただいてですね、ウェブにしたということ。今日は佐藤さんも非常事態宣言も緊急事態宣言解除されたものですから、ここは出席できる方には来てもらってですね、やはりフェイス2フェイスでですね、久しぶりにやろうということであります。で、今日のテーマはですね、検察と政治、政治と検察についてですね、佐藤さんからお話しいただいてですね、私自身もですね、今、河井克行代議士、河井案里参議院議員が逮捕されましてですね、連日報道が踊ってますけどもですね、私自身、腑に落ちないことがあります。本来、買収なんて言ったら、渡した人も、もらった人も捕まって買収であります。それが法律でありますけれども、今流れているのは、渡した側だけの話であります。私が何か司法取引なりですね、もらった側に暗黙の了解を与えた上でのですね、自分たちに都合のいい誘導事をしながら、私がやってる節もある。これなんかは、私の経験からもですね、そういうことが多々あったものでありますから、こういったことなんかも佐藤正さんからですね、今日はお聞きしながらですね、有意義な久しぶりの第一部にしたいとこう思いますので、よろしくお願いいたします。今、鈴木先生がおっしゃったようにね、この誘導でやられてるでしょ、これね、野党の人がもっと敏感になった方がいいと。今はいわば与党の中の一種の権力闘争の意味合いがあるんですよ、国家権力の中でも。まだ鈴木先生から詳しく話あると思いますからね、官邸と検察の間のバトルっていうのは確かにあるんだけど、これがね、市民運動とか野党に向かってきたときに、どれぐらい怖いことになるか、ここのところなんですよね。これね、やっぱりね、捕まったものにしか分かんないとか。ですから今日ちょっとこの話ね、結構掘り下げて、普段じゃ話さないようなことまで含めてね、踏み込んで話そうかなと思ってます。鈴木先生、よろしくお願いします。はい。佐藤さんも私もですね、東京拘置所経験者ですから、私はいわゆるですね、刑務所経験者でありますからですね、そこでのやはり、私は437日交留されました。佐藤さんは私よりもさらに3ヶ月も多くいたわけでありますからですね、なぜそんなに長く侵されるか、なんていうこともですね、今日は皆さん、どうぞ佐藤さんにですね、忌憚なく聞いていただければ、有意義な大事になるんじゃないかと、こう思ってますので、よろしくお願いします。じゃあ、佐藤さん、よろしくお願いします。はい、まず一部のスポーツ新聞の報道でね、出てますけれども、私は河合さんが逮捕された日の朝、まず8時ちょっと過ぎにね、電話したの。河合さんは携帯電話持ってかれちゃってるはずだから、それなんだけども、必ずそういった時に連絡取るために、別途携帯買ってるか借りてるはずだからね、鈴木宗男先生に聞けば知ってるだろうなと思ったら、案の定知ってたんで、それで昔、宗会というところがあって、そこで河合先生、しょっちゅう来てたんで、面識があるんですよね。ここ3、4年くらいは会ってないんだけども、もともと面識があるんですよ。ただ、なんで皆さん、
そっちの方が一番自殺しやすいから。あと数時間後に逮捕が迫るという時にね、死んで楽になっちゃいたいと誰が思うわけ。それを思いっきり飛び出して、例えばホテルにいたかどこにいたか議員宿舎にいたか分かんないからね、窓からポーンと飛び出しちゃえばそれで全部楽になると思っちゃう。ものすごくやっぱりね、その逮捕される数時間のそこのところっていうのは命の危険があるわけだ。だから河合さんがやったことが何であったかどうかっていうことは全く別にしてね、要するに捜査情報っていうのは国家公務員法上の守秘義務があるわけでしょ。あれ報道全部捜査情報を漏洩してるからだよね。だって考えてみて、カルロス・ゴーンさんの時にある朝日新聞が動画を映したけども、なんで羽田空港来るって分かんない？捜査当局が流してるからでしょ。秋元司さんのところにガサ入れがある時に、なんでみんなカメラ来るの？捜査情報を漏洩してるからじゃないか。これ国家公務員法違反ですよ。一般職の国家公務員だから。で、河合さんだって関係者によるとってどっちらの関係者？河合さんが話してるんだったら関係者だよ。勝手に話せばいいんだけども、捜査当局は公務員だから守秘義務がかかってるから守秘義務違反だぜ。あそこで関係者としてるっていうことはそこをごまかしてるわけだよね。これマスコミもおかしいんで検察関係者って書くべきだよ。そしたら守秘義務違反で訴えるから。国民の知る権利っていうのは真実を知る権利で、歪曲された情報とか偽情報を知る権利じゃないの。ここのところなんだよね。それからあともう一つ、お金受けてもらった人いるでしょ。もらった人どうして捕まんないの？不思議じゃない。これは空振り簡単なのね。基礎便宜主義っていうのがある。どの事件を犯罪とするか犯罪としないかっていうのは検察官しか決められないの。警察官がこの野郎って捕まえて逮捕しても検察がこれは公判維持できないって判断するとそれは起訴されないんです。逆にね、犯罪をやってるんだけどごめんなさい二度としませんって言うとこれおめこぼしになることがある。これは起訴猶予、科学的違法性がない、違法なことはやっているんだけども刑事罰をもって罰するほど違法なことではないという、科学的違法性がないってみんな何が思い浮かべる？例えば17歳の高校生がチョコレート万引きしちゃった。それで万引きしてコンビニで万引きして家に帰ってきたんだけども、お母さんが気がついてこのチョコレート何と万引きしたって言ったら、そしたらすぐにそのお金をコンビニに払いに行って、それでコンビニの店長さんにこれはやっぱり犯罪だからきちんと警察に連絡してくださいって言って、そういうふうに言った場合初犯で親は本当に申し訳ございませんと子供を謝って以後こういったことで二度としないようにしますからって言うと、だけどそこのところっていうのは警察官そこの裁量のところで送検とかしないよね。これはちょっと大きい形で、例えばちょっとしたさまざまな政治資金関係の事件でも分かりやすいところだったら、ほら日清連の時あれ5000万、野中先生、はい、野中先生、日清連1億のお金は確かに渡ってるっていうことはあるんだけど、野中さん起訴されなかったよね。あれ起訴猶予になったわけですよ。これっていうのは科学的違法性がないという判断ですよね。そういうことがあるわけ。そうすると今回も誰を犯罪とできるかできないかっていうのは全部検察官が決められるわけよ。それとお前ここ知ってよ、それだから赤 OK だよ、こうなのありなので、私が勝手に言ってるっていうことだとこれ信憑性ないからね。これはね、田中森和さんっていう元特捜検事でもう亡くなった方で、この人との対談本の中に私ちゃんと書いてあるからね、捜査のやり方っていうのはどういうふうにやるかというと、例えばね、彼がある県の公務員の汚職事件やったの。
贈収賄事件ね。賄賂をもらって何してたと思う？その人が同性愛者で男に貢いでたんだ。だから同性愛者だっていうことだけは隠してくれって取り調べ室で泣いて頼むんだってね。そこで存在しない架空の女性を作ったんだ。それでその架空の女性に貢いでいたっていうことにして、本人もそこのところで全面自供ということで取り調べも簡単にするから。だから動機のところで本当は男性に貢ぐっていう、それが動機で贈収賄に手をつけたんだけども、架空の女性を作ってそれで事件にして何の問題もなく有罪だっておしまい。あとね、談合事件の時はね、例えば談合での金額を3000万円で線を引くんだ。3000万円以下の会社の人は基礎便宜主義で過罰的違法性がないということで起訴しない、犯罪になる。それで4000万、5000万、1億の談合をしている人についての供述を取るわけ。そうやって有罪にしたくてやるから。鈴木さんの場合はね、斡旋収賄と受託収賄の2件引っ掛けられたわけなんだから、このやり方っていうのはね、贈収賄っていうのは渡した側は3年で時効なの、受け取った側の時効は5年なの。それだから3年を超えて5年未満のものに関しては渡した側はね、犯罪はやってるんだけど時効にかかってるから起訴されないの。当然処罰もされない。この隙間を使ってやるっていうのはやり方のわけです。そうすると、例えばその会社の社長が風俗店に行ってたとか、あるいは他のところで談合してたけど、それは全部埋め殺しにしてあると。お前3年以内にこれやってるじゃないか、ここでの談合とかだから鈴木のことだけ喋れば会社も安泰で家族も持つし、こういう取り調べの仕方を本当にやるんだよ。そういう状況になるとね、何を言っても聞いてもらえない、新聞を見ても何も見てもめちゃくちゃ書かれる。それから現場の記者はね、自分の側になって書いてくれるなと思っても、書かれた記事をめちゃくちゃになってると。それは上の方でデスクの筆が入っちゃうから、こういう流れで書くというのを決めてるわけよ。テレビなんかもそう。国策捜査系とかこの特捜の事件じゃないんだけども、佐々木城さんの小説で沈黙法廷っていうのがあるのね。これは家来の同国だなんてマスコミが叩いた女性で、家事代行をやってる女性っていうのが連続殺人をやってるのかどうかっていう、それでその人の持ってるお金を盗んだかどうかっていう、こういうそのワウワウのテレビドラマになってるんだね。あれ見てみるといいと思う。あそこでのその筋を作って、その後それに当てはめて供述で揃えていくっていうやり方。それからマスメディアで現場では一生懸命、いやそんな変な人じゃなかったんだっていう証言をする恋人が、その話の一部を聞い取って騙されてるって話にして、ワイドショーのコメンテーターが悪人だってイメージを作り上げてると。最後は全部どんでん返しになるっていう形になるんだからね、あれはすごくよくできてるドラマよ。だから今回の河合さんの件でも、河合さんがやったことを弁護すると何とか言える。我々は真実を知りたいの。ところが今、検察の一方的なリークだったら真実って分かんない。国会議員が地方議員にお金を渡すってことはあるよ。選挙当選しておいおいがって政治活動で使ってくれと。政治資金規正法によってこれを認められている政治団体から政治団体に移動するということは、それはある。その時に、あとは認識だよね。事実と認識と評価を分けて考えないといけないわけ。例えば、1919年の4月の3日に、私が、例えば、田中さんという人に30万円渡したという事実があるとすると。その事実は事実なんだけども、田中さんという人が政治家で、
その人にその政治活動を一生懸命やってほしいと思って私は渡したっていうことだったら、これは全然問題ないよね。ところがその30万円を渡したんだけども、いや政治献金という形では渡しましたけども、本当は私に仕事を回してほしいと、ここでお金を入れておけば仕事を回してくれると思って渡しましたっていうことにすると、そしたらこれは認識において不正なことだっていう認識があるから、そうするとこれは評価としては政治資金規正法違反で、これは買収っていう形で贈賄っていう形で違法行為になってくるよね。だからそういう意味において事実認識評価っていうのは全部分けて考えないといけないんだけど、それが全部ぐちゃぐちゃになってる。そうするとそういうような状況の中でもうこうせないと死んでしまったら楽になると、こういうのを思うんだよみんな。だから私はこの東京地検に特捜部に捕まったその経験のところから、やっぱりこの特捜事件での死者っていうのは絶対に出してはいけないと思ったわけ。そしたらこれからどういうことが起きるかっていうことを捕まる直前は一番不安だから彼に電話した。そしたら電話したらやっぱりすぐに電話取ったよね。それで非常に彼は淡々としてたそうです。それでそこでいつですかと、そしたら多分午後になると思いますと。なるほどと。それ多分場所としては目立たないところでまず接触して、それで連れていくし、分厚い遮光カーテンがついていますから顔写真が撮られることはありませんと。これ写真撮られて晒し物にされるかどうかっていうことはみんなすごく心配になるんだ、捕まる直前っていうのは。だからそれはありませんと。それからその後検察庁に行って、とりあえず形だけの取り調べを受けて、それで容疑が固まっていると使われますが、もうすでに逮捕状も出てます。その後ね、東京拘置所に連れて行かれて、多分夕方ぐらいになると思います。そこでアンケートってなります。1番目で今の気持ちっていうそのアンケートがあるのね。それで逮捕されて職を失うかどうか不安ですと、イエスかノーで答える。まあ大体イエスだな。それから2番で残された家族のことは不安ですかってイエスの。それでそれも不安だよな。それを答えているうちにだんだん怖くなってくるんだよ。それで最後のところで身体的特徴っていう身体的特徴がっていうのがあって、以下の該当項目がある場合は印をして個数を記してくださいと。1番目がね、入れ墨、2番目が指爪、3番目が玉入れ。玉入れっていうのは男の竿にシリコンを入れてるからこういうやつで、玉入れをしている場合は個数で、こういうのがある。これどういう意味なの？墨入って指詰めてて玉入れしてるって3点セットがあるって人は大体広域団体の方だよね。だからお前もこれからは広域団体の方と同じ扱いしてやるぞっていう、こういう意味なんだよ。うわすげえとこに来たなと思うわけ。その後ベルトとネクタイ取られるのは首を絞めないとね。あと靴取られちゃう。どうして靴取られると逃げるといけないから。それでサンダル渡されるんだけどさ、このサンダルが水虫菌がべったりついてるの、使い古して。それで数日経ってから水虫でものすごい苦しむわけ。これも取り調べでセットなんですね。これやっぱり事前に聞いてないとね。それその後おちんちんとお尻の穴の検査があるから。それその後写真を撮られて、それでボンに入る。でこういうのね、知っとかないとすごく不安になるわけ。で知るとね、そこのところから何をって言ってファイトが起きてくるからね、それはそれでいいわけ。それからあと食事の話は結構重要なの。みんなね、周りが気を使って差し入れをしてくれるんだよね、弁当の。この弁当の差し入れっていうのはね、コンビニ弁当みたいなやつなの。エビフライとハンバーグとかシューマイでワンパターンだよね。ご飯だけ
けが白いご飯なんだけど、でもそれもね、ちょっとテカって見えるように油かけてある。あんまり美味しくないの。それ量がちょっと足りないの。高知市の食事の方が絶対うまいわけ。だから食事の差し入れは周りにしないように言っといた方がいいですよね。こういうことね。そしたら河合さんに言った、なんか臭い飯じゃないですか。そしたらそれ腐ってる飯じゃないですと。腐ってるものは出ません、大丈夫ですと。麦が入ってるんですけども、3割ぐらいおし麦が入っていて、それも麦飯とろろを新橋あたりで食べるよりは美味しい麦で香りがあって美味しいですと。ちなみに正月の3日間、河合先生はそこまで長くいないと思いますけども、正月の3日間は銀シャリになるんですけどね、麦が入らない。あっちの方が美味しくないと。どうしてですか、小麦だからと。こんなやりとりして。それからとね、部屋の中に何もないからお花の差し入れだけはしておいた方がいいと。生きているものが何もないんで、お花がちょっと入ってるだけでもそこでちょっとほっとした感じすると。あと取り調べのノートっていうのは今差し入れられるようになるんで、この取り調べノートには相手が何を聞いたかっていうことが書いて、こっちのことは書かない方がいいと思います。特に引っ掛けられる可能性があるので重要なことは書かない方がいいと。どうしたかというと、時々部屋に入ってきてコピー取るから。それが検察に行っちゃうから。それから弁護士との手紙も検察にコピーが渡ると。これは弁護士と被疑者被告人の交通接見っていうのは誰も妨害したらいけないことを言ってるになってるんだけども、管理責任の関係で検閲があるんで、その時に犯罪に関するものに関しては関係当局に追放することができるっていう後遺症の内規になってるんで、それを拡大提起をして捜査期間中の手紙は全部コピーが渡ると。だから弁護士には機微に触れることは紙では一切書かずに面会室の中で話す。その場だけが完全な安全な場所ですけど、それで面会室は盗聴されてませんかって河合先生に聞かれてね、法務大臣経験者に聞くから不思議な話だからねそこは絶対大丈夫ですと。あそこ盗聴したらこれはもう法務省崩れることになりますから、それは絶対ないんです。しかも今は土日も接近できるし、1時間、捜査期間中も取り調べ期間中1時間半なんですけど、今私たちも30分でしたよね。だからそこはかなり有利になってるんで、とにかく弁護士に何でも相談して、必要なことはその1時間半で処理すると。あと気をつけないといけないのはね、ストックホルム症候群ですよ。検察官にいる時間の方が長いと。それからマスコミがめちゃくちゃ報道するのと比べると、検察官の方が自分を理解してくれると。それは検察官に似てるだからと。だからそうすると、弁護士は裁判対策で結構厳しいことを言うんで、弁護士よりも検察官の方が友達のように思ってくる。それで、言うこと何でも供述してくださいって言って、言うこと素直に書くと、これは非常に気をつけなきゃいけないと。どうしたかというと、事実関係で、相手が異なかったことを言った場合、それ調書にしちゃうんですよ。そしたら残り100人で固めてるでしょ、話。1人だけ全然違うところを言ってるから、これは嘘つきだっていう形で有罪認定してるから。だから事実は絶対に嘘ついてはいけません。それで事実に関して何日に人に会ったとか、お金を渡したというのが仮になるんだったら、ただ認識においては正直に自分の思っておられると言えばいいんですよ。こんな話をしてるんですよね。それでその話して2時間ぐらい経って10時過ぎぐらいかな、今度は河合先生のからなんか電話がかかってきて、何か言ったら実はちょっとこのことなんですが、洗濯どうなってますか。で一応パンツ、シャツ、それから靴下は3枚ずつ着けられるってことになってるけども、韓国法が変わったんで、今はつづらがあって、その中に一定量まで入れられるから大丈夫と。ただし洗濯は1週間に1回ぐらいしかできない。部屋の中でパンツとかシャツは洗えるんだけども、なかなか乾かしてもよく乾かないんで、たくさんして差し入れをしてもらったらいいと。たくさんって何ですかと。実は拘置所は官の方にあげるものを全部あげているという、ゴミをあげていると、ゴミを官に渡すのをあげるという、官の方から民間に出てくるのを下げるというんで、
自宅に何か物を出すのは託されて下げるという託されっていうの。その託されで受け取ってもらって差し入れで入れてもらうと。1回で3枚ずつまで入りますから。そのローテーションを秘書の方おられますよね。2日の3日に1回こう一緒に来る形にして、その服は差し入れてもらうようにした方がいいと。あともう一つはこれその最初の電話で言ったのは座布団。座布団を早く差し入れてもらった方がいいと。薄っぺらい座布団で3畳間に一日中座ってるということなので、お尻がものすごく痛くなってくると。その時にふかふかの座布団じゃないとものすごい疲れると。だから座布団を敷き入れてもらった方がいい。あとね、話したのは2日目に注意してくださいと。2日目に一番がっくりくるのよ。2日目の朝ね、護送車に乗せられて遮光カーテンかけられて、それで裁判所に連れてかれる。まずそこのところですっぱだかにされてね、それ仮鑑定で1畳半の檻に入れられる。それがね、なんかカビ臭くてね、地下1階かなんかで、地下1階にあるかな、地下2階か、地下2階にあるんで、何も光も見ないし、窓もないのね。そこのところでしばらく待たされるわけ。それでその後手錠をつけられて、ゴリラが乗っても壊れないような中扉がついてるエレベーターに乗せられて上に上げられて、それで窓もない部屋に連れてかれるのよ。そしたらそこに年配の人がマント着た人いてね、暗い声で、ここは裁判所です。変な裁判所だな、傍聴席もないし窓もないしと、取り調べ室みたいだなと。それこれは勾留決定をする裁判所なんだよね。検察に捕まっても48時間しか入れないわけ、検察の権限では。それ以上10日、さらに延長で20日までっていうのは、裁判所が認めないから無理なんだよ。それだから検察から勾留申請が出るわけ。それに対しては直接その被勾留者の意見を聞かないといけないわけ。それ聞いて、言われたものにやってないって述べるでしょ。そしたらなんかうとうと居眠りしながら言ってるんだ。はい、はい、そうですかって言って。その後、横にいる書記官にはいって言うと、書記官がゴミを押すのがポンって。ゴミに身に覚えがありませんって書いてたわけ。どんな説明したって身に覚えがありませんって反抗すだけなの。それでね、あと2、3時間待たされると、はい、勾留決定したよって言って連絡が来るわけ。それでまた10日延長の可能性があるんで、その時には裁判所来ないですからと。この2日目のところで何を言っても無駄だっていう気持ちになって、ガーッと崩れてるわけ。だからこういうその拘置所に入ってから何があるかっていう、そういう話をしていく。これ先生、知っといて入ると入らない、だいぶ違いますよね。ここの準備。これね、弁護士も知らないのよ、こういうこと。弁護士も自分で入ったことはないんだから。だからそういうことで電話したんで、しかもなおかつなんでラジオで言ったかって言ったら、隠れたアドバイスするような話じゃないから、本当のことだから。別に正々堂々と人前で言っても、ここでもそれだから言ってるわけでね。私、人間として恥ずかしいことしてないから、繰り返していいよ。河合さんが何かやったんだったら、それは事実に基づいて、法的にきちんと判断すればいい。そこは僕知らないから。ただし、マスコミにリークをしてね、国家公務員法違反の極悪人だと、これはと。そういうような形で流れを作って追い風にするってやり方は僕は間違えてると。こういうふうに考えるんですよね。しかもそれが、今は国家権力ないんですね。河合さん、自民党離党したとはいえ、野党に向かったらどうなる？市民に向かったらどうなる？宗教団体に向かったらどうなる？人事じゃないと。これが私は今、非常に危ないなと思ってるんですよね。一昔前、亡くなってたはずの村木さん事件とか、あるいは小沢一郎さんの事件のところで、その検察応援っていうのは、だいぶ下火になったと思うんだけども、ここのところ、また私たちが捕まった頃の状況に戻っちゃったよね。あの頃ほどの熱狂はないにしても。でもこれはまずいと思うんですよね。私はそんな感じですかね。はい、皆さんから質問受けますけどもですね、佐藤さんですね、これ、検察というのは、
自分たちのシナリオ、ストーリー作って、そして本番に持ってきますね。そうです。そこで皆さんですね、大事なのは、今、可視化進んでますが、被疑者の可視化はいらないんですよ。可視化で必要なのは証人、参考人。そう、参考人の可視化は極めて重要です。こういった人たちの可視化しないとですね、真実は明らかにならないんです。なぜかというと、例えば私の山林事件でも、さっき佐藤さんが言ったように、渡したものが3年で時効なんです。もらったものは5年なんですよ。ちょうど私の時山林さんはですね、4年半なんです。だからもう山林さんはセーフ。私はあと半年あったらそれはまたセーフなんだけども、そこら辺を見計らってきたことは事実なんですよ。ところが私は政治資金として届け出もしていれば、領収書も来てるお金です。それでも捕まえに来る。それには、その証人であった山林関係者から、検察の狙い、我々の狙いは鈴木だ。あんた方はもう何言っても罪にならない。ただ、鈴木につくならばもう一回討伐事件やるぞと脅かすんです。そしたらみんなもうヘラヘラとなっちゃうんです。だからデタラメな調書が作られる。しかしそのデタラメな調書が裁判では有効になっちゃうんです。どうぞ皆さんですね、ここ可視化、私は可視化を進めてきた一人です。一歩前進させましたけれども、被疑者の可視化よりも将来の調書なんか採用される参考人、あるいは裁判所に出てくる証人の可視化の方がですね、より公正公平であるということをぜひともこれ皆さんにお分かりをいただきたいと思います。皆さん思い出してほしいのはね、石川智弘さんが捕まった後出てきて、小沢さんの関係で任意の参考に行ったでしょ。あの時に彼 IC レコーダー持ってて録音したよね。そしたらどうだった？捜査報告書と実際の録音の内容と全然違うでしょ。それで結局あれがなければ僕小沢さんの無罪難しかったと思うよ。可視化の意味ってあそこではっきりしたんですよ、参考人の可視化っていうのは。だから参考人のところで無理無理するわけね。あとね、私や鈴木さんみたいな捕まると分かるけど裁判に出るでしょ。何喋ってもダメなの、我々が。何だと思う？証人っていうのは宣誓をするでしょ。それで包み隠さず真実を語りますってこういったことを言って、その時にそうじゃない場合においては偽証罪になりますということを裁判官に言われるわけね。それが勝った上で話すわけ。被告人は証人じゃないんだよ。被告人が法廷に立つとか証人前とかよくテレビドラマとか映画でやってるけども、被告人は証人じゃないから証人前じゃなくて被告人前って言われるんですよ。はい、じゃあ証言してくださいじゃなくて、はい、お話ししてくださいって言われる。証言とか証人ってことは絶対我々に使わない。それだからその調書の公合書と没合書っていうのがね、没合書っていうのがその証人になったりする人たちの調書。我々被疑者は没合書。没合書の内容なんてまともに聞いてもらえないから、どうしたのかな。没合書で言ってる我々被告人が言ってることと証人が言ってることが対立した場合にこういう論理なんだよ。証人は偽証罪の縛りがかかってるから嘘をついたら偽証になると。その危険のもとで証言してると。それに対して被告人は偽証罪の縛りがかかってないから嘘をついても構わないと。嘘をついても構わないっていうルールの人で発言と嘘をついたらいけないっていう人のルールを持ったような発言だったらどっちとる皆さん。それは嘘をついたらいけないってことに決まってるじゃない。最初からそういう構造になってるから被告人質問で被告人が何を言ったって言いたいこと言わせてやるからねってその程度の話なんです。だからルール自体がこれはもう捕まっちまって起訴されたらものすごい不利になるルールになってる。これね捕まってみないと分かんない。あと佐藤さんですね、公務員には守秘義務がありますね。あります、あります。検察官もこれ一般公務員なんです。よく政治家で国会議論してるとね、
特別の組織だとか、独立した組織だとかで政治家が言うんですよね。それは全然間違いますよね。全くお粗末でね、特にこの野党の皆さん方はね、もっと勉強してほしいと思うんですよ。野党に選ばれたら終わりじゃないですか。この点ね、ちょっとずれてますね。独立した組織でも何でもないです。法務省の一組織、行政組織なんですよ。たまたま逮捕権を持ってるというだけの話であってですね、行政組織というか、法務大臣のしっかりなんですよ。ここら辺をよく皆様方もですね、何かしら検察が特別な組織だというイメージは良くないですね。それと、要するにポイントは、逮捕権もそうですが、起訴権ですよね。起訴を要請したことですね。起訴できるという権利を持ってるんですね。あと皆さんね、特捜部っていうのがありますね。これ特捜部っていうのは、東京と名古屋と大阪しかないんですよ。でしかも特捜部の検事は、なんか一軍、エリートだ。それ以外の警察は二軍だ。まあ、玉川だ。みたいなイメージですね。これも間違いなんです。これ特捜部っていうのはいつできたか。これ戦後のもののない頃のいわゆる配給物資ありますね。それらをごまかす、あるいは横流ししたりする不正を働く、それらを捕まえるためにできたのがこの特捜部なんですよ。一軍でも二軍、何でもないんですから、エースでもないんですよ。それを今、これ間違ってですね、特捜部が一軍だ、エースだ。そして10年に1回政治家を捕まえていかん。特に東京地検の特捜部長あたりが部長になるとね、政治家を捕まえるのが我々の仕事だってバカなこと言うんですよ。じゃあ皆さん、一般の人にその目向けられたら、どうやって太刀打ちできます？いや、それからね、旧日本陸軍を考えてみて、旧日本陸軍は、旧日本陸軍の部隊が、ね、現場の中国の企画立案するでしょ、作戦実行するでしょ、評価するでしょ、主体が全部一緒でしょ。そういうものは成功が大成功にかならないから。じゃあ普通の事件は警察が摘発するでしょ、検察が公判維持する、起訴するかどうかを決めて公判維持するでしょ、別主体だから。裁判の実行に警察は関係ないから。だからそこのところで、それで裁判所に関しても判決交留っていうのがあるし、あるいはこれは裁判所の内規の中で検察官控訴を受けないことっていうのは出世の条件になってるから、これは相場感あるんですよ。検察官が打ってきたのの7割以下になると控訴する可能性、検察官あるから。だからそれよりも上ぐらいのところで決めると、この相場感も全部できてるわけですよ。しかも判決交留って言ってしょっちゅう行き来してるでしょ。だからそういったところで旧日本陸軍とすごく近いの、構造が、日本の商会っていうのは。そうすると戦前の日本軍どうだった？連戦連勝だったでしょ。その結果どうなった？この国壊滅の淵まで来たよな。だからそういう捜査主体とその公判維持する主体が一緒だなんていう、こういうのはすごい変な話なんだよ。だって捕まえちゃった以上、それで公判やったら、そこのところで失敗したらだよ。それじゃ先ないじゃない、役人だから。それは必死になって無理でも何でもしますって。しかもその時の理由はこういうことなのよ。知能犯だから証拠は残さないと。物証は残さないと。だから証拠といってみんな手帳だとかね、こういったなんか動かされるなんかメールの記録とか思うでしょ。そうじゃないのよ。あいつが確かに悪いことを言ってましたと。これは安倍総理からの金ですと確かに言いましたとかね。こういう調書でその人の話を証拠としていくっていう物証がないのよ。それは知能犯だから物証を作らないって、そういう話なんだ。そういう理屈なわけだから何でも押し込めちゃう。だから筋読みが間違えてとはいかないですね。それは確かに特捜が相手にするのは経済犯とか政治家で知能犯だからさ、法的な知識を持ってると官僚なんか相手にするわけには。ただ筋読みを間違えた時には、これは間違えましたって立ち止まらないの。その時に証拠と合わないからってフロッピーディスク変えたりしたのもお前らしたかったかって、こういう話だよね。やっぱり気をつけなきゃいけない、そういうところ。ついこの前でしょ。
石川さんの IC レコーダーの話だとついこの前だし、村木さんのフロッピーディスクだとついこの前の話だから、それやっぱり忘れたらダメだよね。それからゴーンさん捕まるときに空港にカメラがあったら不思議に思わないと。そういうなんか健全な常識を働かしていったらいいと思うんだよね。でもそれは繰り返しよ、河合さんが何やったかって私は知らないから、それは事実に基づいてやればいい。ただね、選挙のお祝いやって言って政治家金全部私たちが全部捕まえるってことになったら、これ衆議院の3分の2ぐらい国会議員いなくなるんじゃない。それからあとウグイス町だからさ、新党第一と公明党と共産党に関してはね、俺全部ボランティアでやってると思うんだ。それ以外の政党だとね、1万5000円でやってない場合あるかもしれないぜ。その時はもう少し巧みにね、選挙事務所にその前から来てもらって、アルバイト職員として仕事をしてもらったっていう形でお金をばらすとかいうようなことっていうのは、僕はやってる人たちたくさんいると思うの。そういうところを考えた場合に、要するに確かに報道ベースのところだと1万5000円の3万円払ったのはただこれは駐車違反とかスピード違反みたいなこういう話で、駐車違反やスピード違反で片手切り落としていいのかっていう、こういうことになるよね。だからそういうことを考えた場合に、今回の河合さんの事件って不思議だよね、すごく。だからその背景には、これは報道でも結構言われてるんだけども、やはり検察の狙いっていうのは、これが首相官邸だった。だから首相官邸に対して、やっぱり検察はそれで稲荷を聞かせて、国家の主人は俺たちなんだっていう、こういう感じのことをやっぱり示したいっていう、そういう思いが無意識のうちにあるんだよね。わざとやってることっていうのは強制可能なんだけど、無意識なことっていうのは強制できないから、そういう非常に難しい状況になると思うんですよ。何かあったらどうぞ皆さん。はい。じゃあ、どうぞ。よろしいですか。はい、お話どうもありがとうございました。最近私も警察の取り調べを受けたことがあるんですけども、石川さんの時の状況と違ってですね、IC レコーダーとかその手の録音するような機械、スマホとかもそうなんですけども、全部出させられてですね、そういう録音なりなんなりできないような状態で、取り調べを受けるというような現状になっているんですけども、よりその石川さんが取り調べを受けた時と比べてですね、状況がなんていうんですかね、悪くなっているんじゃないかというような思いがあるんですが、ここら辺はどのように考えたらいいのか教えていただきたいと思います。それは任意。そうですね。じゃあ出さなきゃよかったんですよ。ポケットの中のものがなくて、出しません、捜索令状を持ってきてください。身体そうすれば出さないけども、絶対に捕まえてやろうと思うんでしょうね。だからそれは何か出してくださいって任意だから捜索令状って言ってますか、身体捜索令状を提示してくださらないから任意だったら出しませんって言えばいいだけの話です。ありがとうございます。だから石川さんだってなんか録音とかそれは持ってなかったら大丈夫ですって答える。大丈夫ですって、その録音残ってるから。だから別に嘘はついては大丈夫です。あと佐藤さんね、はい、これ連日新聞が地元政治家に1810万とか2560万だとか出てますね。これ河合さんが中では喋れませんわね。じゃあこういった数字が具体的に出るって言ったら調べた人しか分かりませんよね。これで皆さん気をつけないといけないのは、こういった数字が一人歩きしてこんなに金を配ったのかと、そんな悪いやつを早く捕まえろと、早く起訴すれ、そうやってですね、印象、捜査で大体参っちゃうんですよ。私自身もですね、私の裁判に関わった弁護士がいます。裁判官前の弁護士が、鈴木宗男ってどんだけ悪いやつだかという印象しかないんですよ。
役人を恫喝しただとか、またその金を配ってたとか、それは何億持ってるだとかってね、そんなに持ってるこっち苦労しないんですから、実際。しかしもう作られちゃう。これが怖いんですよ。これ皆さんね、これを払拭する。ただ、まあ、これ普段の行いですから、政治家というのは、普段から金にきれいかどうかというのは、長く付き合ってる人が一番よく知ってるわけですから、金を出してる人です。よく分かってるわけだから。だから私は持ってるわけですよ。この点ですね、本当にこの間違った情報を流されて、その信頼戻すっていうのはね、もう大変なところです。だからもう、大体の報道で、検察が知り得ない情報が何で出るかちょうど。厳密に今、衆議院業務違反ですからね、国家公務員は違反ですよ。しかも、日本の法律は推定無罪ですよ、最初判決出るまでは。それを、まだ起訴もされてないうちから、悪いやつだというかで作られていく、ここに怖さありますね。だから今日来てるマスコミの人もいるけども、社会部の人はいないと思うんですよ。まあ、政治部の人は多いと思うけどね、社会部の人たちっていうのは、またこれ不幸なんですよ。裏付け取れないから、リークしてもらったら、それを出さないと次のリーク来ないんです。しかも大きく書いた方がまだ次のリーク来るんです。これが実態なんですよ。これでもよく皆さんにですね、分かっていただいて、私なんかも捕まえるまでは、検察は正義の味方だ、警察は悪代官だと思った。ところが違いますね。検察の方が悪代官です。シナリオストーリー作って自分ら司法試験受かってるからですね、自分らのリズムで行くわけですよ。警察はそれはなぜかというと、検察は人がいない。自分からしかいないんですから。健康検証なんかできないますないから、世論操作して、世論の反応を見て勝負するしかないわけですよ。だからそういうのは、でも今までそういうふうにしたら完全に人潰されてたんだけども、鈴木さんが第一号ですよ、それでも潰されなかったと。それで堀江貴文さんが出てくるわけでしょ。調子悪いなと思って無理してたら村木事件と大沢事件が出てきたっていうんで、そういうのやめたはずだったんですよ。だから過去1年、大きい政治家の摘発がないっていうのは、無茶な捜査してなかったっていう意味なんですよね。だからその意味では普通になってたわけですよ。だからよくやってたわけなんです、検察は。要するに事実としておかしなことがある、経済事件があると言ったら、それを摘発すると。事実に基づいてやるっていう、本来の検察のあり方になったわけなんですよね。それはなんかここ2、3年ちょっと変な感じになってるな。明らかに昔に戻っちゃってますね。これね、必ずこの付け検察払いますよ、こんなことやってると。高転び。竹馬で高く登って転んじゃうのと一緒で。それは編集者でも、俺はスーパー編集者だなんていうことやってると、時々高転び起きるでしょ。これと一緒。これ必ず高転びする、検察は。それで佐藤さんね、ロッキード事件の時はですよ、やっぱり権力のあるものの中での検察はですね、動きですね。はい。これ皆さんですね、田中角栄さん捕まった時見てください。三木武夫というのが総理大臣でした。三木さんは、田中さんを排除すれば自分は政権長持ちする。こういう頭作りだった。だから偽電話事件に引っかかるわけですよ。皆さん覚えてますか？検事総長の名前を語った当時布施という検事総長で、紀藤四郎という男が、これ判事ですよ、紀藤四郎という男が三木さんに電話する。偽電話事件じゃん。覚えてる人います？はい、紀藤四郎。これ皆さんね、ここだけの話ですよ。ペラペラしゃべってください。その紀藤さんが偽検事総長ですよ。三木さんの時に電話したテープ、中川一郎先生に持ってきたんです。いや、それはもう恐ろしい話ですよ。大雑把な話。カッカって電話してるんですよ。カッカ。で、三木さんは脳天気に、あれかねえなんて。検事総長の不正でありますって言ったら、おお、不正分かねえなんて出てる。三木さんわからんと思うんですよ。何か出てきてる。カッカ。田中家を旅してよろしゅうございますかって言うんです。
できるかね、閣下のご裁断がねばって、またこれ、調子こで言う。任せるよって言ってるんですから。それでついでにポムテです。閣下、中曽根康弘もついでに逮捕してよろしいございますか。で、ミスさんが、布施君困るよ。中曽根君は私の幹事長だ。総理総裁と幹事長は一体だってて、まさにそれは式典とも言うべき話ですよ。閣下、わかりました。じゃあ、田中家がやらせていただきますとですよ。これ皆さんで、これはもう表沙汰になりましたから。私、このテープも聞いたとき、本当は驚きましたね。やっぱり、権力側の中でのですよ、考えなんです。だから、ミスターはあの時、これも、一検事だった、堀田さんという人に、ロッキード事件はできるかって電話までしたことも明らかになったんですね、これ。総理大臣が皆さん、検事に電話しますが、一検事に。本来なら検事総長だとかね、まだ状況を聞くというのは分かるけど、当時のやっぱり政治のですね、この大きな判断、それを今度、紀藤さんは流すわけです。官邸はいわゆる田中逮捕に同意しているという。だから検察の動きやすくなんですよ。金村先生のどうでした？東京さんが。当時、細川政権ですよ。だからこれまた検察の動きやすかったんですよ。だから私の時だって小泉政権です。鈴木宗の抵抗勢力一番です。改革小泉に逆らってる。同時にここは、小泉さんの影響力をみんな分かってる。あの時何ありました？大阪高検で三井玉木という人が、検察官が裏金問題を暴露しようとしたんですよ。記者会見するという直前に検察官が検察官を捕まえたんです。分かってますね、裏金問題というの。これも検察官は当時、小泉さんは絶大な人気を持っている筋がある。そこで検察裏金問題ということを叩かれた。これを払拭するためにすぐやってきたのがうちの秘書の逮捕ですよ。宮野明というのは。それを1日目で逮捕。普通、事情聴取を受けてですね、2日か3日経ってから来るんだろう分かるけども、その日のうちに逮捕されましたね。そしてもう自分らの不祥事話題からかけて、今度、うちの秘書捕まったら今度、鈴木宗男の X 電話って言って、もう3か月も続いたんですよ、456と。それで完璧にその裏金問題は山に葬った。今のは明らかになってませんよね。どうか皆さん、やっぱりその時々の背景というのはね、大きなその権力のね、今回はこれ面白いことに、検察のこの総長、検事総長人事で官邸と確執というふうにですね、書いてますけども、これはまた面白いですね。権力同士の今、ある種戦いだというのが、メディアも見てるわけですから。やっぱりその時々のその政治状況というかですね、誰が国家の主人かということで争ってるんですよ。だから今回の場合は、国家の主人はポピュリズムで選ばれた国会議員じゃないんだと。司法審議官と俺たちが国家の主なんだという、これ検察の思い上がりというかね、私はそんなのがちょっと垣間見られるなという受け止めしてるんですが。でも歴史で見るとこれ珍しくないですよね。226事件の青年諸国として一緒ですよね。だから、我々は天皇陛下に伝える軍人なの。だから、うぞうむぞうのその国会なんかで出てきたような議員たちは腐敗してるの。だから世の中直すんだ。で、また今度は行動派に対して今度は統制派っていうグループがあって、ちょっと世代が上ぐらいの違いだ。
本質的には変わらないで、そこのところで血みどろの争いするわけですよね。それ結局、国家にとっても国民にとっても何でもいいことがなかったって、ああいう話ですよ。ですから、本当この権力内部のこういった構想っていうのは注意しなきゃいけない。国民不在をそういったふうにね、応援しちゃいけないの。だから、毒蛇と毒殺類が喧嘩してるんだから、そういうものと思って見ててね、どっちか応援したらいけない。だからどっちかというと、その政治作業の方を今、そっちに理解を私は示してるっていうのは、あまりにもね、検察の応援の風が強いから世間一般で。これは危ない。だから、検察官たち笑ってると思うよ。お前ら野党とか、あとリベラル派の人の、次はお前たちの番なんだ。道と止めてくれてありがとうみたいな感じだね。だから本当にね、国民による統制っていうのは聞いてない人たちっていうものは、よく注意しないと。はい、皆様でどうぞ。ですね、国策捜査とかというのにですね、米国策捜査っていうかね、アメリカのですね、いわゆるその力が入ってるんじゃないかっていうのがちょっと本で出たりしてるんですけど、特に田中の作さんは中国ですね、それから先生はロシア、金村慎さんは朝鮮というようなことで、実際くっついてるかどうか分かりませんけれども、検察の中にそういう機運というかな、そういうのがあるのかどうかっていうのはどう考えですかね。検察はそんな国際情勢の難しいこと全然分かんない。だからいわゆる対米熟足論っていう人たちの最大の問題は、アメリカっていうものに言われたら日本は何もできないんだっていうことになるから、日本の政治家の責任を免罪するわけですよ。だからこの人の陰謀論が危ないっていうのは、日本の政治の主体的な責任をもしくは軽視するからなんですよね。これは日本共産党の路線が端的だ。要するに日本っていうのはアメリカ帝国主義に従属した日本独占資本で、2つの敵だから、より主敵はアメリカだと、だから民族、まず解放、独立だっていうことで、日本人の責任というものをアメリカっていうものに言われたらどうしようもないんだっていう形で内容を示す。でもこれ違ったはっきりしたでしょ、今回のイージス・アショアで。もし日本が従属国だったらあんなことできます。だからそれはただし外務省の中とかこの検察の中でね、こういう政治家っていうものをやったらアメリカとの関係が大変になるよとのさばらしたらと、そういう形で自分の利益のために使う人はいるでしょう。アメリカはそんな日本の国内の政治の中で何ガチャガチャやってるか関心ない。今の質問で一つ言えることはですね、やっぱり戦後の日本はこれアメリカの応援でここまで来たと言ってもいいと思うんですよ。それも紛れもない事実だと思いますね。やっぱり重心陣営の中でですね、日本も生きてきた。日本のこれ裁判官でも検察官でも大蔵省、今の財務省ですが、各役所のそれなりの地位に行く人はみんなワシントン大使館勤務ですね。だからどうしてもアメリカマインドになっていることは事実だと思うんです。ただここやっぱりアメリカは世界の警察国家でない、世界の財政国家でない、そういう認識になってからはアメリカ一国でも生きていけないわけですから、だんだん忘れてはきたと思うけどもですね、やっぱり昔はとにかく何でもアメリカの分かりやすい話が、アメリカがくしゃくすれば日本は風邪ひくと言われたぐらいですね、やっぱり影響あったことは事実でしょうね。ただやっぱり今でも外国なんか見てるとね、それは日米同盟ですから、やっぱりアメリカがどう思ってるか、アメリカがどういう意向かという、これは忖度する頭作りは多いなという感じがしますよね。はい、あとその時までどうぞ。北議員にお伺いしたいのが、河合議員が河合議員
務省、まあ、イコール検察だと思うんですけど、どんな恨みを買ってたとか。私の知る限りですね、河合さんは法務大臣、いや、法務副大臣も経験してるんですよ。で、法務行政にはそれなりの精通してると思います。同時に、恨みは買ってることはないと思いますね。そこの争いではない。それはないと思いますね。そうすると、トップダウンの内閣府の方で失脚させようとした。いやいや、それは、私はやっぱり、去年からこの事件はずっと続いてきてるわけですよ。珍しいですよ、こんなに時間かけるというのはね。河合さんの今、弁護士やってる人もですね、私が逮捕された時の法務大臣の秘書官ですよ。そして後に官房の秘書課長もやってる人ですよ。公検庁2か所もやってる人で、大変立派な人ですね。だから、そういう人がついてるということはね、恨みは買ってるとかそうじゃないと思うんですよ。ただ、河合さんの場合はね、中から出た話なんですね、その選挙運動員の二重払いというか、本来は1万5000円のやつを倍払っておったという話もね、だからそこら辺、内部の管理ミスであったことが大きく広がってきたというのと、一つは、やっぱり普段のやっぱり人間関係の中でいろいろ出てきている。それは河合さんのみならず、菅原何がしなんかもですね、菅原一秀ですか。同じことだと思いますね。今日の発売の週刊誌見ると秘書がいるわけですから、悪女洗いざらい言いますとかという私見出しか見てないけども、これやっぱり人間関係の中で出てきてるのはちょっとこれ問題だなという気はするんですよ。そうすると、必ずしも検察側だけの問題ではないという捉え方に、お菓子のリークがあったりとか、そういう問題点があるにしても、事の根本としてはやっぱりその運動員買収だったり、何かしらあったっていうところがやっぱり最大の問題点。だからそれとやっぱりその時の流れでメディアがこの早朝人事で官邸と書きするなという見出しが踊るだけでもですよ、河合さんはどちらかというと大臣もやった、しかも総理補佐官だとか、それで自民党総裁補佐ですよ、法務大臣になるまでは。だからそれ言ったら、企業の中枢にいたもんですから、それがその検察の人事なんかをうまく面白おかしく作られてですね、そこでまたある種ためにされているところがあるかなという気がします。ただ同時に検察は検察でやっぱりこれ検事総長人事だとか、その東京高検庁の人事なんかに手を突っ込んできた人の財布に手突っ込んできた皆様方もよしとせんと同じことでですね、そこはそこでですね、また佐藤さんの言ったその行動は統制派じゃないけども、やっぱり一部の連中がね、さあここは勝負だと思って頑張ってるのもいるかもしれない。ここはさまざまなね、この構図はあるかなという気がしますね。私の時にも、私を担当したのは谷川というですね、今赤坂の交渉人やってますね。これなんかも検事辞めてから交渉人で2000万近い年収もらってるんじゃないですか。天下りですよ。これが副部長で、私に言ってきましたね、先生と隣の八木という同じ副部長が三井物産で先生をやろうとしていると、ロッキード事件以上の捜査対象敷いて、入りすぎの検事を集めていると。私が今先生を調べてるんだから、先生と、なれば私に教えてくれと。矢切手柄を取らせている必要ないという、これ中でやっぱり競争してるんですね。出世争いです。面白いもんですね、これ。私はこれ実名上げの事実だから、文句あれば国が訴えておけばいいわけですから、
ヤギも訴えておけばいいですから。このヤギなんていうのは今回、定年延長の中で、松尾なんて前の検事総長と一緒になって、意見書を出したわけですよ。辞めた連中は人事に口出すなと私は言いたいですよ。それこそ意見行為じゃないですか。思い上がりですよ。だから私は堂々と事実としてね、これは言うんですけどもね、どうか皆さんそこら辺もね、何が真実かということは冷静にですね、見てもらいたいなと。ただ、これはもう河合さんも不幸なのがですね、一方的に作られますからね、ここがもう大変なダメージになります。裁判官だってやっぱり人の子ですからね、もう私が経験だけでも北見明さんなんていうこれ高裁の裁判官で有名な人ですよ。北見明さんが言うんですから、いや鈴木宗男ってどんだけ悪い人かと思ってました。いや先生と付き合ったらこんないい人いませんってね。しかしあんた捕まってから褒められたらおかしいからそういう裁判官、今でも私の弁護団で言いますけど、石塚中弁護士もこれもあれです、裁判官があれですけどね、とにかくね、あくまではね、どんだけ悪い人かと、そのマスコミでですよ。そしてこれまた作られたらどれぐらい国会で鈴木宗男があれ自殺した何て言いましたかね、はい、自殺した外務省の鏡、この鏡なんて男がですね、国会で答弁するんですか、鈴木宗男ぶん殴られましたって。そんなぶん殴ってないことは証人たくさんいるんですよ。私は手ぶたで怒ったことは出てたんですよ。それは出流し交流5周年で元島民から千島桜を植樹していただきたいと預かったんです。同時にそれはロシア側も了解して植えることになっておったんですよ。ところがその鏡は日程にちゃんと入ってるんですよ。事前に自分が日程見てないだけですよ。聞いてないって言って、さらに当時鶴岡というあれ条約課長ですか、条約課長に電話するわけですよ。それから鶴岡は鶴岡でロシアの許可もらっての食事はダメだって、またこれも決まってる話をみんなこいつら勉強不足というかね、チェックしてないだけでね、それで食事をできなかった。それまた私の報告、狩りの船の中で受けたの。こっちは食事をしてると思ったら、そこで私は怒ったんですよ、この野郎っつって。元島民の思いを何という、お前たち踏みにじるのかと。その総理府の役人から北海道庁の役人みんな見てるんですから、先生は激しく怒ってるともぶん殴ってない。これはもう明らかなんですよ。しかしも国会で当時の外務省の連中は鈴木潰しですから、これがですね、デカデカと出たら新聞テレビでね、いや鈴木だらその兄なんやりかねしない。これまたね、私の不徳の致すところでね、ここでまたもうぐっと状況変わる。小泉総理は小泉総理で、それは鈴木宗男さんの影響力は格段と下がってくらって、もうこれまた検察にメッセージを送ってるようなもんですよ。もう早く捕まえると言ってね、当時の状況は。やっぱりそういうね、ことが重なってきてるんですね。鏡国会で来たんじゃなくて、産経新聞に書いたんじゃないですか。国会でも言ってます。国会でも本人来てます。本人が。あれそこですか。野党から私が捕まる前ですね。それは僕捕まったのかな。佐藤さんはね、私が佐藤さんは4月、5月。5月ですね。だから出てきたら僕覚えてると思うんで。いやどうしてかというと、今府長市議が思ったのは、国会で課長補佐級が出てくることないですから。呼ばれてて、時ですね、診断書も出てきたんですよ。この診断書が事実かというので呼ばれてるわけですよ。いやいや、だから、その対応をするってこと自体がやっぱり異常ですね。異常なんです。だから通常は、そこのところは官房長なり何なりの対応で、課長よりも下のね、事務官が出てくるなんてないですから、国会に。だから何としても潰さないといけないという、もちろん強い意志ですよね。もう権力側の強い意志なんです。鈴木を排除しようという。だから診断書も皆さんで、
船に医者いるんだから、そこで診断書書いてもらえばいいんですよ。で、根室が降りました。根室にも病院なんか行けばいい。彼は一晩泊まってるんですから、根室に。で、東京に来てから、自分の知ってる病院に行って、診断書書いてもらってるんです。しかもだいぶ日にち経ってますよね。検査2週間も経ってから。外務省の中に診療所あるんですね。それで聞いてみたら、学生時代の同じ原理運動をやっておった仲間の病院でに行ってるわけですよ。完全にこれもう出来レースなんですね。私は当時、これやられる来ると思ったから弁護士に言ってですね、その場にいた人から全部あれですよ、陳述書を取ったんです。それ今でも残ってますから。みんなね、先生が激しく怒ったけども船持ってない。しかもその船の中で向こうがね、関取なんてあだ名あるぐらい大きいんですよ。私が飛び上がっても届かないんですよ、そのテーブル挟んでるから。どう考えても。前の船でルサルモサですからね。先生、人を殴ること絶対ないですよ。それは私も何回も見てますから。いや、そうしてね、ただこの男も生きてれば逆に私は一回国会に呼ぼうという気したんだけども、残念ながら自殺してしまいました。噂では女問題と金の問題だなんていうですね、話があります。事実かどうかわからなくても。しかし自殺するということは何か事情あったんでしょう。腹立たしい限りですね、本当に。しかもね、内調にいる時だからね、名前も明らかにしないで外務省も知らないで連帯自殺なんだからね、入らないでください、死んでいますっていう書き置きがあって、これは非常にやっぱり不気味だよね。ただね、なんかね、やばい世界に深入りする癖はあるんだよね。ロシアだから、なんかやっぱり闇を抱えやすいタイプだったのかもしれない。だから鈴木先生の時もやっぱり鈴木先生を潰したいという何か強い彼の思想的な動機があったんだろうね。それでこの機会だって私やったんじゃないかなと思ってるんだけど、だからちょっと闇を抱えたまんまこの世の中から消えちゃった人なんで不思議な感じだよね。あとやっぱり共産党にどっから外務省の秘密文書が流れたかってのも面白いよね。大体分かってきてるんだろうね、誰が。だから権力内の構想っていうのはそういうもんなんですよ。戦前の行動派と統制派の争いと同じようなもんで。だからその意味において、やはり首相官邸と検察の間に何らかの構想が起きてると。その時に普段問題とならないことは問題となると。ただね、そこで言ってるのは、河合先生正しいです、真っ白ですって言ってるわけじゃないの。だから報道ベースの話よ、全部の。今回の本当に特捜がつかないで今回の政治指揮の方は分からん。私は実態どうなってるのか。これは普通の政治活動なんか選挙違反活動がよく分からん。ただもう一つの方のこのウグイス嬢の話っていうのは二人まだ捕まってないからね。それ一応判決は一審の判決は出てるから記者も。そこから発展するとやっぱり3万円っていうのはあったと思うんだ、私たちは。たださっき鈴木先生ちょっと外れるとこに言ったんだけども、私ね、新党大地と公明党と共産党以外でね、ウグイス嬢のところで実質よ、1万5000円より多く出してる政治がいくらでもいると思うな。しかしそれは得体の知れない領収書2枚渡すということじゃなくて、事務所のアルバイトをしてくださいっていうことを選挙の前に言って、そこのところで正当な対価としてアルバイトを払う。あるいはもうウグイス嬢いらなくなってるんだけども、事務所の片付けの整備をしてくださいっていうような、いろんな形での実際のちょっとした労働が入るような、そういうアルバイトをやってもらって、それでウグイス嬢もやってもらうけど、込み込みでいくらになりますっていうような話で処理してるっていうのはいくらでもあると思うよ。そうするとそれも厳密に考えればね、認識の話だから。ウグイス嬢に聞いて、これ込み込みっていうことから実質はウグイス嬢代ですねと。そういう形で、はい、そう思いますっていう認識を取れれば、じゃあここでいくらもらってる、ここでいくらもらってる、そのお金トータルで5万円だからと、1万5000円のところ5万円払ってますねとか、いくらでもそういうのやれちゃうって。だからいわゆる冤罪ででっち上げるっていうことよりもね、
ハードルをどんどん下げていくの。ハードルをどんどん下げて、ほとんど全ての政治家がやっているっていう、こういうようなところまで持っていって、それで駐車違反と一緒だよね。駐車違反で行政が駐車場を作らないのが悪いって言って、駐車違反の切符俺に来たの文句あるって言った話で裁判起こしたら絶対負けるから、こういう形で諦めさせるっていうやり方じゃないかなと思ってるんだ。だから公務員だって何かって今5001円以上飯をおごってもらったりとか何か物もらったら全部届けないとなんないし、それ倫理監督官で四半期に1回やらなきゃいけないんでね、それ後出しができないから。そうするとそこら辺のレストラン行ってみたって分かるけども、マスコミだったりとかいろんな業界関係者と意見交換してる、あるいは役所同士のやつもあるんで、5000円超えてる飯食ってるやついくらでもいるぜ、今のものより。これもだからその5000円というところまでハードルを落としてからほぼ全員引っかかるよ。だからその意味においては冤罪じゃないんだよ。でも実質的な形においては冤罪だよね。だって摘発してない。だからそういうことでしょ。だって黒川さんの件だって数万円動いて年に数十回まくちゃってるわけでしょ。それなんだろう、それは過罰的違法性がないってことじゃん。あ、そうか、それはでも裏返した雀荘が成り立ってったらそういうことなんだなと。でもあれだって、例えば鈴木宗男事件の時に鈴木さんの趣味がね、麻雀だったら、常習賭博なんか上げたと思うよ、ハードルを下げて。だからこういうところで、じゃあこの人だって悪いことしてるじゃないかっていう形で見ちゃうと、悪いことにも程度があるのよ。あと周りの人が何やってるんですかってこともあるわけで、それやっぱり見て評価しないといけないよね。でもこれだけ一方的に情報が流れちゃうと、捕まった経験があるっていうことと、やっぱり河合さんが個人的に知ってるってことがなければね、それは私だってもし大学の先生にそのまま同志社の進学でなったら、とんでもない政治家を介するし極悪になれると思ってそれで終わりでしたよ。いやこれ本当に巡り合わせだとかその時のですね間違った一方的なこの情報を流されるとたまったことでない。私はやっぱりこの報道で一番お願いしたいのが真実を流せばいいと思うんですね。急ぐ必要ない。もう逮捕されてる時も河合さんは喋れないですからね。で後半できちっとそれぞれ主張していくわけですから、それをして結論が出るわけですからね。だから国民の知る権利のためにマスコミは努力してると、それはそうなんだけども、国民の真実を知る権利なんだよね。当局が一方的に流す話っていう嘘の話を聞かされる権利じゃないわけだよね。それからマスコミの仕事っていうのは公務員法違反させることだからね。守秘義務違反をさせるんだってマスコミは使わないんだよ。それは正当業務行為だから。だから国民の知る権利を行使するために国家公務員に違法行為、国家公務員や地方公務員に違法行為をさせて真実を知るのが仕事だからね。そうすると逆に守秘義務違反っていうのはマスコミは攻撃できないんだよ。だってそれ米びつだもん。自分の米びつひっくり返すようなことできないわけだから。そこに安住してるからリークってやっぱり立ち悪いんですよ。だからこれもし検察がね、特捜みたいな形で捜査直接やってなければね、リークしないと思うし、逆に警察とか国税がリークしたら捕まえたと思うよ。国家秩序っていうのをおかしくしてる。だからこれだけリークがなされていても、そのリークが摘発されないっていうところっていうのは、やはり自分から企画立案して、それを遂行するっていう、こういう組織を持ったらそうなっちゃうよね。だから企画立案と遂行と評価っていうのは分けないといけない。ここのところだよね。そうじゃないと、やっぱり自分の身は誰だって可愛いから、常に成功が大成功しかないと。だから成功のジレンマに入っちゃってるわけよ。だから鈴木さんが捕まった時は 99.9% 有罪でしょ。今 99.6% でしょ。でも逆に検察官の立場になってみて、無罪取られたら 0.6% なんだから。もしそっちの方にあって出世どうなるの？先の道ないの？
そしたら家族もいるし、周りとの中での競争もあるし、そういったことを考えたら無理するって捕まえちゃったら、そういう構図になってるってことだよね、今の刑事裁判の構図っていうのは。北朝鮮の方が有罪率低いと思うよ、多分よく反省してると、首領様の恩情にすがったのがいるんで、99.6%、99.4% っていうのは、これは相当の打率よ。もしこれ、バッターで 99.4% に出てくれたらどうなります？いやいや、そしたら、そもそも野球が成立しなくなる。野球なら本当に成立しませんよね。だからもうゲームじゃないじゃない、そうなると。そんな、数が 99.4% の数なんて、そんなゲームないじゃない。それをだから、それぞれ見て 100% に近づけたくなるんだな。そうしたらさ、お知らせに近くなった。みんなお知らせしてるということが。遠山の金さんとか大岡越前がいるじゃない。すごい立派な人だって言われてるんだけども、あの当時の裁判っていうのは裁判何だったかも。基本的に裁判官いるでしょ、検察官が。裁判官と検察官両方やってんだ。遠山の金さんとか大岡越前とか。弁護人はいないの。それで物証は重視しないの。自白中心で、自白は拷問。それで判決理由は何？不届き至極。で大体そういった、それ今でもさ、やっぱり時代劇で出てきて定番じゃない。そうすると今の裁判見てるとね、もうお知らせに呼ばれたらアウトなんだよ。これ変なやめての弁護士官がつけたら本当にお知らせと全く一緒で、裁判官と弁護士とそれ検察官全部一体だからね。で物証じゃなくてあとは全部自白だけで、それで最後の判決理由っていうのは不届き至極みたいな感じで、こういう感じになると。だからそういう裁判のイメージっていう、それやっぱりあんまり変わってないよね。だから私はね、そっちを言うとね、あんまり触りたくないのは裁判所とか検察とか、もう60回ってきたでしょ。こういうことで付き合うだけで、人生の無駄みたいな感じがしてきてね、時間の無駄と。でも本当ひどい状態になってきちゃう。この秋山司さんの事件と、それからカルロス・ゴーンさんの件で変わったね。だから僕は皮膚感覚でその変わってきたのは我々の時に戻っちゃったね。でも検察官の中でもね、やばいなと思ってる人たちいると思うよ。検察官ってまっとうな人もたくさんいるからね。ただそれは声出さないね、誰かがカーッとしてやってる時は。検察のために良くないと思う。これ竹馬で高く登りすぎだから、これ高転びすぎよ、こんなことやってると。はい、もうそろそろ時間ですけど、よろしいですか。佐藤さん、最後にですね、私第一次安倍政権の時、質問収書で、賭け麻雀、あるいは賭けルーレットが賭博か、そのお金をかけたら、で質問収書だったら、それは賭博だという答弁来たんですよね、当時、答弁書。今回ですよ、黒川さんが月に3回、3年間、賭け麻雀しておった、1万円から2万円、これ皆さん、月2回から3回ってのは常習者ですよね。で、川原という刑事局長に、これは賭博かと言ったら、初め答えなかったけど、私は厳しくやったらね、賭博ですと言っておりましたね。そこでもう一つ私が聞いたのは、じゃあ、賭博と認めても、刑事罰を受けないで済んでるわけですよ。今、その社会的通念からとも高額とは言えないみたいな報告書になってるわけですよ。だから私は、一般の人は、今や、賭け麻雀しても、2万円まではセーフだ。セーフだ。そういう認識で言うけども、それでよろしいかと聞いたら、答えないんですよ。でこっちも質問時間がそうでなくなったもんですからね、これまた私は次の国会でやろうと思うんですけども、皆さん方だって今回の件見たら、2万円まではもうセーフだなと思ってる人、ちょっと手を挙げてください。みんな大体私は思ってると思いますよね。ここは正直に私は言った方がいいんですよね。先生、
どっか国会の中で黒川杯なんかやったらいいんじゃないですか。あれね、その場での賭けじゃなくてね、黒川記念会っていうのやって、それで賞金を100万円にするということだったら問題ないんです。要するにその場の賭け負けじゃなくて、トーナメント戦でね、最後に勝ち残った人、あるいは勝ち残ったチームに100万円ってことだったら問題ないんで、黒川博文記念会とかなんかそんなに面白いと思いますよね。日本の麻雀の歴史の新しい日本の賭博の歴史に新しい1ページを開いた、その黒川さんを記念してる。だから2万円までセーフということは、例えば佐藤さんね、私はパチンコ屋さんで儲かって景品もらうよりも2万円までは現金もらった方がお互いいいんじゃないですかね、手間かからなくて。いや、だから給付なんかでずっといいですよね、テラセン取られない。そうなんですよね。身内で回してるわけだから。これ宝くじ当たったりですね。ああ宝くじ買うよりはそれは身内やった方がいいと。ゼロサムゲームですから。いや、だからしかも記者の家に行ってやるんだったらね、雀荘代もかかんないから。そうだそうだね。で、乾き物とお弁当買ってきたわけでしょ。その分 GDP 上がるしね。で、いいことずくめじゃないですか、このみんなステイホームの中で感染しないと安全な人だけ集まってね、それ2万円ずつ、日に2万円ずつ動かしたら、それ月で60万円動きますからね。そりゃそうですよね。年間で720万だから、で節約生活すれば節約生活しなくても720万円食べていけるよね。でそういうの認めていいのかって話そんなのやっぱりダメで、これは賭博だからっていうことでいけませんと、常習性もありますっていうところで、やっぱり憲法なりの何なり処分しとけばね、普通だなと思うんだけどね。そしたら、ないからかあるからか分かんないけど、なんでやってんのかと。黒川がぶち切れてあいつもやってるって言ったらどうなるかっていう、そういうふうな心配だって出てくるよね。なんでこんな温情も出せんのかと。変な話だって。これ名前は皆様とも分かってる有名なですね、あれですね、報道機関にいた人で、今も団体にもいる人ですけども、私にこう言ってきましたね。検察官ほど麻雀好きな連中いないって。だから本当に黒川さんを紹介して退職部一部ないんだったら、黒川さん開き直って、おいおい、お前もやったんじゃないか、お前もじゃあお前らもみんな懲戒だったら、おそらく組織崩壊ですなんて言ってきた人がいましたね。著名な人ですけどね。なるほどと。そういえば伊藤茂樹さんなんていう人も人が本に書いてますよ。北海道行ったら道路が良くてスピード違反をずっとやってたと。時速60キロとか80キロとか90キロとかだよね。それ本人が書いてるから間違いないんでしょ。だからその人はもう記者懇談なんか終わったら「おい麻雀だ!」って声かけてるんですから。だからそれはそういう人もやっぱりいるんですし、その伝統があれば、あるいはその上の人から事務次官で検事総長でやった人なんですから、その流れの中で声かかったら逆に公平に思ってね、喜んでやるところはね、それはただではやってないですよね。だから私はここら辺はきちっと正直ベースで、ね、反省するもの反省する姿勢が足りてないかなと。言い逃れするんじゃなくてね、あるいはそして自分らをかばうんじゃなくてね、やっぱり分かるようにね、正直に皆さん、国民の皆さん申し訳ありませんと、2万円までは正々堂々やってくださいと言った方が、私はより理解が得るものだと、こういうふうに思ってますね。はい、それでは時間が来ましたのでですね、次回はですね、7月は16日になってますね。はい、大丈夫です。はい、じゃあ来月は7月16日で、部屋はここかな、ここ、16時から部屋はここですのでですね、またご出席をいただきたいと思います。皆さん、今月はありがとうございました。ね
はい、終わります。東京大地震終わります。